皆さんこんにちは、棒読みちゃんです。また、いつものように、ジムニに乗って、調子に乗っている時のことでした。前回アームが折れて溶接したのを覚えているでしょうか。足折れてないですか？足折れてますよ。またやってしまった折れた？足完全折れてます。いや、ブラブラしましたもん。ガチっすよね。今日は虫がいないので溶接することはできません。あ、いったね。足用伸びるなこれ。いや、なんかおかしかったっすもん。最悪だなこれ。じゃあ折りよ。とりあえず平坦なところに下ろさなきゃ。そっちは壁なんですよ。一回右前切りして前出てからじゃないと。やべ。脱出困難。しかしアーム折れると足がよく伸びるなぁ。グワングワン。やば。オッケーです。バイバイ。いやレイジが穴で転倒。わら。行って小鳥さんこけたっすよ。ざまー。わら。すみません。棒読みちゃんは人の不幸が大好きなのです。わら。看板ついた。やばい。なんとか脱出。足がグラグラするー。これやばいっすよね。はっきり分かったっすもん。ぽっちり。意外といけるんかな。どうなんだろあ、やべえ、俺の足も折れたかもしれない。う。残念でした。また折れました。アーム買います。強化っすか？あ？強化強いね顔が。また折れました。さようなら。じゃあジャフですね。ジャフじゃねえし。何言ってんの？ジャフじゃないって。動画上。とりあえず陸まで上げましょう。やべえ音する。ガッションガッションとる。
関車に積んで修理工場まで運んでもらいます。一体、月にいくら修理費使っているのでしょうか。足がグラグラするので、二次災害が起きないように、低速走行。ギアのアームが、まっすぐじゃないため、車体がまっすぐ進まない毎度毎度、世話の焼けるジムニーです。アピオの強化アームを購入したので、次はさらに丈夫になっていると思います。来週には復活してるの思います。さようならジムにレイジ君、はい。僕たちここ取り残されてどうする歩いて帰ります家まか。で何キロ40キロぐらいですね。 40キロぐらい、はい歩くはいまあ明日の朝には着くと思うんで。いやいや勘弁してささようなら。廃車だねあれ、廃車So I said no, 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 it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed unknown, want to free for champions. I can't believe you're trolling. No, it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed unknown, want to free for champions. I can't believe you're trolling. Wait a minute!